皆さん、こんにちは。本日は、夜散歩。あまり評判の良くない、蒲田駅を散策してみたいと思います。この東西を抜ける地下道を通って、こちら東口ですね。JR の方になります。今、駅前、もう築70年ぐらいのビル、左こちらですね。解体されて新しいビルになろうとしています。蒲田駅バスが多いです。やはり萩長公園とかですね、こう町工場が多い地帯に行くバスが多いですね。今その町工場も本当に淘汰されています。寂しい町になっていますね。時代の流れでしょうか。私は若い頃からちょこちょこ蒲田には来ていましたので、馴染みのある街なんですが、昔は確かに、あまり良くありませんでした。最近は変わりましたね。やはり蒲田というと、やはり飲み屋が多いですね。居酒屋。本当に多いですね。居酒屋とラーメン屋さん。居酒屋も美味しくて安いところいっぱいあるんですよ。まあ、あとは焼肉屋ですね。本当に多いです。はしごするにはもってこいの街ですね。こちら東口ですが、西口にも多数の居酒屋があります。大井町、大森、品川、蒲田。これ蒲田が一番多いんではないでしょうかね。本当に多いですね。昔は風俗もあったんですが、最近は本当に減りました。呼び込みも減りましたね。いい空気になってます。もう20年前、30年前の蒲田、あまり良くないね。っていうのとは随分変わりましたね。今は住みやすくなったんでしょ、ではないでしょうか。品川までもね、10分15分で着きますし、川崎までも、川越えたら、次川崎ですから。便利といえば便利なんですよね。品川、横浜に1本で行けますから。便利は便利ですね。こちら西口になります。先ほどの東口はあの通りをまっすぐ行きますと京急蒲田駅、京浜急行ですね、京浜急行の方に向かいます。こちらは東急電鉄、東急池上線、東急多摩川線がありますね。ですので本当に蒲田はいろんな方面に行ける駅なんですよ。ただどうしてもイメージが20年30年前のイメージが悪いんで皆さん住み慣れないんですが、意外と穴場なんですよ。ですので家賃も大井町に比べると格段に安いんですよ。その点を考慮すると私は男の子でしたら家賃とか商業面、お店の面を考えると蒲田というのは一つ考えられるんではないでしょうかね。若ければ蒲田いいと思いますよ。池上線、大井町線、京浜急行。もう渋谷にもすぐ出れますし、目黒にもすぐ出れます。非常に便利ですね。こちらやはり居酒屋多いです。西口多いですね。この右側にあった美味しい居酒屋さんがね、なくなってしまったんですよね。流行ってたんですがね、やっぱりコロナの影響なんですかね。私もたまに利用させていただいてたんですが、本当に美味しかったんですけどね。ちょっとショックなんですよね。ただこの通りの中にですね、一軒
素晴らしいお店があるんですよ。私も何度か通っていて、ちょっと入るのに躊躇してたお店なんですよ。やはりここ蒲田行進局とはですね、昔蒲田にスタジオがあったもんで、結構映画のドラマとかの撮影でこの商店街使われるんですよね。この辺のこの居酒屋なんかよく使われてますね。本当に飲み屋多いんですよね。ここ今からちょっと通ります。あとうなぎの名店もあるんですよ。今のお店ではなくて、うなぎも安くて美味しいとこあるんですよね。ここは結構、今の右側の店も素晴らしいんですよ。ここです。平壌冷麺。ここはね、皆さん一度行ってみてください。冷麺の感覚変わります。冷麺しかありません。あそこちょっとね、躊躇してたんですが、思い切って入ってみたんですよ。したらおじいちゃんがやってました。これが、今まで食べた冷麺とはもう別物でしたね。さすが専門店。マジ美味しかったです。皆さんおすすめですから、一度行ってみてください。この先の、ここからまだ5、6分奥に行きますと、うなぎ屋があるんですよね。このうなぎ屋もいいんですよ。ほんと、蒲田は美味しいと、ここのラーメン屋もね、有名ですね。飲み屋ばっかです。この、路地が2本あるんですよ。線路沿いと線路から1本、こちら入った方ですね。で、あと左側に商店街があります。アーケードですね。まあ、生活はしやすいですよ。昔のどうしてもイメージがね、ありますからね。ここです、このうなぎ屋さん。まず、ここは安くてうまいです。素晴らしいうなぎ屋ですよ。うなぎで一杯ですよね。ここはうなぎを食いに行くんじゃなくて、うなぎで一杯ですから。ね、あ、店も新しいお店がいっぱいできてます。本当に。で、今新しいお店を若い子たちが切り盛りしてますね。この先に行く天ぷら屋さん、カウンターだけの天ぷらなんですかね。揚げたてをやってくれるんですが、まあ、腕はいまいちですが、揚げたてなんで美味しいんですよね。ここですね。だから若い子がやってるんですよ、カウンターだけで。ここいいですよね。一人で行ってパッと座って天ぷら食いながら一杯飲むっていう。まあ、お金を出せばね、いくらでも美味しいものはありますが、安くて美味しくて早くて一人で行けて、こういうお店が今の私にとっては居心地がいいお店になりますね。まあ高くて美味しいのは当たり前ですから。私も飛び込みで行くのが好きなんでね。こちらアーケードになります。アーケードも長くて幅が広くていいアーケードですよ。本当に変わりましたね、蒲田は。僕は高校時代にたまによく来てたんですが、まあその時はね、やっぱ不良が多かったです。はっきり言って本当に不良が多かったです。まあ喧嘩も至るところで私もやりましたが、本当にそんな時代でしたね。変わりました。だから昔のイメージではなくて、自分の目で見て、歩いてみて、夜歩いてみて感じて住んでみてください。意外と穴場があります。もう一本向こうに行ってみましょうかね。日本電子工学院、まあ有名な巨大な建物がある専門学校ですね。そちらがある方向ですね。こちらも飲み屋です。もうどこ行っても飲み屋です、蒲田は。
ですので、一人で飲み行く、もう困らないですね、お店。食べるとこも美味しいです。私も2、3軒行くとこあるんですが、ほんと安くてうまいんですよ。なんでこんな安くてやっていけんのっていうような、ね、本当にありがたいことですが、本当にありがたいお店が蒲田多いです。おしゃれの店もいいですけどね。安くて美味しくて、一人で行けて、そういうお店がいいですね。大箱で。狭い店ですと、まあね、いつ行ってもいっぱいですが、蒲田はね、結構大きな店が多いんですよ。安くて美味しくて。あちら駅の方向ですね。正面の黒い建物、これが巨大な日本電子工学院ですね。ものすごいでかい建物ですね。まあ、不釣り合いというか、なんか、成金主義というか、ものすごい校舎ですね。こちら歩いていくと、まあ、JR の線路に当たりますが、その右手に私がたまに行く居酒屋があります。もう2500円持っていけば、お釣りが来ます。ここも新しくできたお店ですね。今日はちょっと風が強いですから。まあ、昔はね、パチンコ屋が多かったですけど、ほんとパチンコ屋が潰れる時代になりましたからね。まさかのまさかですよね。パチンコ屋がなくなる時代が来るとは、誰も予想だにしませんよ。パチンコや銀行、これが店舗が減るっていうこと自体、私の時代では考えられません。この右側のお店ですね、私がよく行くお店は。正面が JR の京浜東北線ですね。これ左行きますと、たまに行く二郎系の三宮のラーメン屋があります。家系ですね。そこも美味しいです。で、これ右曲がりますと、地下道。まあ、冒頭に出ました、この地下道を通りますと、東口の方に出れる。という形なんですね。今日も最後までご視聴ありがとうございました。これからも、配信していきますので、よろしくどうぞお願いいたします。本日はありがとうございました。